全国障害年金パートナーズの動画。こんにちは、障害年金コンサルタントの宮里です。あなたは長谷川穂積というボクサーを知っていますか？ WBC の元バンタム級とフェザー級の世界チャンピオンです。戦績も立派なもので40戦35勝15 KO 5敗というものです。私は生粋のボクシングファンというわけではありませんが、やはり男子たるもの格闘技には興味があります。今回の長谷川穂積選手の試合も一度だけ見たことがあります。あれは社会人になって2年目でしたが、上司が取引先からボクシングの世界タイトルマッチのチケットをもらい、私を誘ってくれたのです。もちろん喜んでついていき、日本武道館で長谷川選手のタイトルマッチを見たのです。ボクシングの試合を生で見たのは初めてだったのですが、パンチが当たった時に選手の頭から汗が吹き飛ぶ姿がリアルで、テレビでは伝わらない臨場感がそこにはありました。そして世界王者の長谷川選手の動きも素晴らしく、相手を圧倒して見事勝利しました。その長谷川穂積選手の名言が、人生は勝ち負けじゃない、勝ちっぷり負けっぷりというものです。最初はその言葉の意味がよく分かりませんでした。勝ち負けの方が重要ではないか、そう私は思っていました。しかし私が長谷川選手の試合を見てから10年ほど経った今、なんとなく意味が分かるようになっていきました。私は今でも勝ち負けは重要だと思っています。しかし勝ち負けを出すためには何らかの勝負をしなければなりません。その勝負はどんなことでもいいのです。真剣勝負であればですが、長谷川選手にとってはボクシングでしたが、多くの人にとっては仕事が勝負の場になるでしょう。特にサラリーマンはそうですね。ただ上司の言うことに従って仕事をするだけでは勝負とは言えません。単なる労働です。勝った時に得られるもの、負けた時に失うものがあるのが勝負というものです。そう考えるとほとんどの人はまともに勝負すらしていません。勝負をしたとしても小さな勝負だったり回数が少なかったりでしょう。だからこそ勝ち負けの方が重要に感じるのです。しかし長谷川穂積は違います。プロボクシングという真剣勝負の世界で40戦も勝負を続けてきました。勝つための努力は当然しています。それでも勝つこともあれば負けることもあります。勝負に出るという行為を何度も実践しているからこそ、その結果である単なる勝ち負けではなく、どのような勝ち方をしたのか、どのような負け方をしたのかにもこだわるのではないでしょうか。それが人生は勝ち負けじゃない、勝ちっぷり負けっぷりという言葉に表れているのだと思います。私も障害年金専門の社労士として開業するという勝負に出ました。大きな視点で見るとその勝負には現在勝っていると思います。しかしその裏では人目につかない小さな勝負が日々繰り広げられています。その小さな勝負では勝つこともありますし負けることもあります。お客さん一人一人の障害年金手続きが勝負ですし、日々の記事作成も勝負です。日刊メルマガを3年以上出していますが、それを途切れさせないことも私にとっては勝負です。決して大きいとは言えない勝負かもしれませんが、それを継続している今だからこそ勝ちっぷり負けっぷりの重要性がなんとなくわかるようになってきました。勝負に出る、言い換えると何かを実践しそれを継続する。私の場合はうつ病や障害年金に関する情報を発信し続けるということが分かりやすいですね。でも一般的には実践も継続も簡単なものではありません。
多くの人が自分はこのままでは終わらない、何か大きいことをやってやるなんて言いますが、結局何もしないまま終わります。何か行動に起こしたとしても、それを継続できる人はほとんどいません。だからこそ勝ち負けにこだわる人はまだ何も成し遂げていない人だと思います。実践し継続して勝負を続けている人は常に勝ったり負けたりしています。勝ち負けが出るのは当たり前になっているため、勝ちっぷり負けっぷりに価値を感じるのです。私も日々障害年金や仕事などで勝負をしていますが、勝ちっぷり負けっぷりの重要さはまだなんとなく分かってきた程度です。入り口に立ったばかりですので、このテーマを語るにはまだ早かったのかもしれません。でも勝ちっぷり負けっぷりにこだわることができるよう、日々勝負を続けていきたいと思います。少なくとも障害年金を専門にする社会保険労務士の中では、コンテンツ数ナンバーワンで居続けられるよう、日々新しいコンテンツを発信していきます。一日一日が勝負ですね。うつ病で経済的不安を感じている人は、魔法の靴とうつ病になったティラノサウルスという動画をご覧ください。あなたの不安解消につながるはずです。またあなたのうつ病で障害年金を受け取れるか、私たちが無料で判定しますので、画面右上のリンク先からお申し込みください。